音痴を言う。いざなぎいざなみの御事を恩に真にして天の浮橋の上にて一万岡石によりて一女三男を生じたも一女は大安幸彦の御事今これ天照大神の御事なりまず東を望みに大海応用と流れ総派万里として岸打ち波の音浄瑠璃世界を表すなり南を望みに雲下隔つといえでも陽下雲行の在者場とも言うべしこれ不堕落世界を表すなり西を望みに三万仏界中を並べ国を船にて乗り移れこれ安城世界を表すなり北を望みに山高く我がとして見ゆ如来未定門無為の一方を述べたも領受戦とも言うべしこれ他方世界を表すなりこの三上が始まりしよりこの方10日の雨密かに降って国土を浮かさず5日もかで草木の枝を鳴らさずこれ四十を弔問の人々が憂いるば知れずき直飛行なり家運繁盛子孫長久疑いなし万人指読普及を一切が当落修正海具小仏道これ和光道人はゆえぬの始め発想衝動利物の終わりなりそれの日の御神は左脳の御事悪心にして生きはぎ逆はぎ串刺すここタクトの罪をなすによって国を争わんこと千なとあって天の岩戸にこもらせまいって月日を送ること149万2480年の間この世あんあんたりこれによりて諸神下代したもその御時八百城の神たち集まりたまいて高原原を突き出し館の木を2本立て上の枝にはセーラ100本の玉を釣り中の枝にはご招待をかけ下の枝には三尊の御手柄を立て2階に火を立ち釜を釣り八つの荒子もしかせ経道殺発の鈴の声7日7夜がその間舞遊びたまいて日の御神さぞゆかしく思いべし岩戸を細めに開けご覧じてさて面白いとありければ神々の表も白く見えにけるその時より面白いということと名出しということ始まりしその時立柄の大の御事走りかがりて盤石の印結んで引き離したまいて天のうずめの御事引き出したまいて立て祭りその時片とは信州諏訪大明神また片とは戸隠の明神これなり天下太平国家安運風順地五国成就万民不落千代の水神楽を立ち祭りしたもう